ございます。おはようございます。おはようございます。いい物件です。そう、いい物件。だけどすごいね、見晴らしがめちゃくちゃいい。いいっていう。スタート。あ、大丈夫です。お任せください。はい。始めますか。カット。はい。スタート。ありがとうございました。どうぞ。今日の一日ありがとうございます。ありがとうございます。そうですね、僕ビール大好きなので、今回このサントリー生ビールのお話いただいて本当に嬉しいです。いつかビールの CM に出れたりしたら嬉しいなと思ってたので、夢が叶ったような感じです。上白石萌音ちゃんは何回か共演させていただいてて、映像を見るのが楽しみですね。これぞ生ビールっていう感じで、すごく美味しくて、しっかり飲み応えがあるんですけど、すごく飲みやすくて本当に美味しいです。仕事終わりだったり、こう頑張った日のこう最後だったり、体を動かした後だったり、まあ結構どんなシーンでもこうビールで切り替えるじゃないですけど、一日の疲れを流すじゃないですけど、でも本当に結構飲んでます。休日の昼間から飲むビールも美味しいんですけど、でもなんかこう頑張ったりとか、こうなんかこうみんなで何かをこう共有して、頑張った後にみんなで飲む一杯目のビールとかも、まあ一杯目じゃなくても、そういうやっぱなんか頑張った時のビールがやっぱ最高に美味しいかなと思います。いや本当にすごい、めちゃめちゃ共感できるコンセプトだなと思います。なんかこういいですよね、みんな頑張ってるからみんなおいしくビール飲もうよっていう、うまくいかなくてもうまくいってもこうその日一日をこう頑張ったんだよっていう証というか、それをこう肯定してくれるっていう、このビールを飲むっていう時間はやっぱすごい素敵だなと思いますね。まあでも日々こう本当になんかこう毎日一日一日頑張って飲むっていう、そのなんていうんですかね、こうそこまで特別なことにしなくても、一日の終わりのご褒美というか、だからなんか一日一日こう頑張って生きていって、その日にもううまくいってようがいってなかろうが、今日自分頑張ったから優勝だなと思って飲むっていう感覚ですかね。頑張ったものをこう誰かが
見て楽しんでくれたりとか、あの共感してもらえたりしたよっていう言葉だったりメッセージを感じた時とかも、あの頑張ってよかったなと思って、優勝だなと思って飲みます。あでも最近なんか考えてるのは、こう朝のこう時間をなんか作って、なんかこうゆっくり朝活じゃないですけどっていう、朝の時間でなんかこう何かをするっていうのをやってこうかなって考えてます。ストレッチしたり何かその時間に台本読んだりとか、何か、うん、朝ってなんか結構集中力がいいみたいなので、そこの時間をなんかうまく活用できるようにしたいなって思ってるんで、こうサントリー生ビールを夜気持ちよく飲んでパッと寝て、夜寝て朝パッと起きて、なんかできたらいいなと思ってます。皆さんこんにちは、山添健人です。新しいみんなの生ビール、サントリー生ビール、とても素敵な CM になってますので、ぜひ皆さんご覧ください。